さんこんにちは。どんなやむすびどんなゆいです。いつも動画をご覧くださいましてありがとうございます。日本舞踊や日本文化の本を紹介するコーナー、いにしえ日記第16回の今回は、次回と2回に分けて日本舞踊家竹原範さんの人生が語られた私の履歴書をご紹介します。前回は随筆集お範の序文を通して竹原範さんが見つめていた芸の本質をたどりました。今回は少し角度を変えて日経新聞の連載私の履歴書で範さんご本人が語られた人生の歩みをご紹介します。私もファンの一人ですので、美しい舞がどのように生まれたのか知りたくて興味津々です。この連載は後に単行本の私の履歴書文化人13にもまとめられましたが、私もこの本を探したんですけども、あまりにも高価でちょっと手が出ませんでした。そこで拝見したのが国立国会図書館デジタルコレクション。このサイトにはこの本ももちろんありますし、他にも古い本が数多く閲覧できてとても面白いので、もし探している本がなかなか見つからない方は、ぜひ一度覗いてみるといいかもしれません。それではですね、今回はそのデジタルコレクションからちょっと印刷したものをこれ要約してこんな感じでちょっと印刷したんですけども、それを要約して皆さんにご紹介したいと思います。それでは今回はまず前半部分ですね。一人の少女が舞の道に出会い、芸者として歩み始めるまでの物語。範さんの芸の原点を見ていきましょう。竹原範さんは明治36年、徳島県でブリキ職人の長女として生まれました。お父さんは歌がとてもお上手で、博多節や佐渡おけさなど様々な民謡を口ずさんでいたそうです。自分の芸の筋はもしかすると父の血筋かもしれないと範さんは語っています。徳島といえば阿波踊り。当時は三味線だけの素朴な音に合わせて踊っていたそうです。阿波では女の子は子供の頃から三味線を習うのが習わしで、範さんも近所の人たちと三味線を弾き楽しく踊っていたといいます。大正5年、12歳の時、範さんは家族と共に徳島を離れ大阪へ来ました。家族で暮らしていたものの、父の生活が楽ではなかったので、口を減らさないといかんと思った。と当時の心境を語っています。そこで子供の頃に遊びで覚えた三味線や踊りが忘れられず、芸の道を自ら探し選びました。向かったのは添右衛門町にあった大和屋という芸妓学校。範さんはここで舞踊、三味線、鼓、太鼓など様々な芸を学びます。先生の中には東京で芸者をしていた人もいて、いわゆるチャリ舞、民謡や俗曲をもとにした庶民的な舞を教えられたそうです。当時のお客様にはこうした舞を好む方も多く、実地の芸として欠かせないものでした。権野屋の動画にもあるカップレや、夏とかぼちゃ、瀬戸の段畑や、伊勢はつべもつ、伊勢音頭など、今も耳にする曲名が並んでいました。範さんが大和屋に入ったばかりの頃、この子は可愛らしいが、肩が怒っているから踊りには向かない、と言われ、最初は三味線や囃子の稽古ばかりしていたそうです。ところがある日、三味線の稽古が終わった後、誰もいない座敷でこっそり雪の振りを真似ていたところ、それを見たご隠居さんが声をかけました。舞が好きなら教えてあげようか。
ハンさん13歳の時です。ご隠居さんは最初にこう教えます。待っていて静かに手を出すとき、男前の場合は右手なら右手の肘を張るから、外へ弓なりになるわけだが、女前の場合は反対に内側へ弓なりに、くの字を書くようにするのだ。そうすると自然に肩が下がって、女らしい姿になるわけで、そう、これをやかましく言われたそうです。目の使い方も何度も直されました。上方舞は腰をためて中腰でじっとする振りが多く、膝の使い方、体のひねり、どれもとっても難しかったそうです。右の膝を左の膝の裏に当てて細く立ち姿を見せるような練習もあり、これ今もしますよね。これには一苦労したそうです。稽古の後は歩くのもやっとでしたと書かれています。こうした教えを守ってまえば自然と女らしくなるわけで、上方舞は合理的にできている。でも、いざ実地に稽古をするとなかなか簡単なことではなく、何年も何十年も稽古してやっと得得できる。また人間にはいろいろな癖があり、ハンさんも首がひょっと前へ出る癖を直すために、着物の襟に縫い針を反対に刺して稽古したそうです。なんかすごい痛そうですけども、すごいエピソードですね。前を教えてくれたご隠居さんはご高齢で、三味線を弾くとき普通のバチがもう持てなくって象牙の小さなバチを使っていらっしゃったそうです。それでも舞のお稽古が終わりますと、体が不自由なのに三味線のお稽古までしてくださった。その優しさが今でも忘れられないとハンさんは記しています。こうしてご隠居から2年ほどの手ほどきを受け、これがハンさんの舞の基礎になりました。大正6年、14歳の時、いよいよ一本立ちの芸者になります。芸者の名前は代々人気芸者の名前が受け継がれていて、ハンさんは2代目のハンとなりました。お座敷も順調に増え、売れっ子芸者として忙しい日々が始まります。大正から昭和にかけての頃、初夏の夕方5時ごろ、まだ日の残る時間、清掃して人力車で料亭へ向かいます。宗右衛門町はにぎわい、いくつもの館から車が連なって走る。北浜の加賀色へ着く頃には、通りの打ち水が涼しく光っていた。そんな情景が残されています。さて、子供の頃から読書が好きだったハンさん。けれど、芸妓は本を読むことが禁じられていたために、こっそり村上波六や泉鏡花を読んでいました。20歳の頃に大財閥の園遊会に招かれて、あまりの豪華さに驚きます。同じ人間でありながら、どうしてこうも違うのか。あの人たちはきっと人には見えない努力をしてきたのだろう。私も芸だけでなく勉強もしよう。読書好きに加え、その時の衝撃が後の俳句や随筆への道につながったのかもしれません。時を同じくしてその頃、大和屋には七世坂東三五郎城がいらっしゃいました。ハンさんが寿を舞うと、三五郎さんは微笑んで、おはんちゃん、うまいよ。これからもせいぜい勉強しなさい。と声をかけてくれたことがとても嬉しかったそうです。さらにその夜に道成寺の恋の手ほどきを丁寧に教えてもらったといいます。数ヶ月後、再び三五郎さんが訪れ、
安菜を教えてくれました。けれど、ハンさんはちょうど初恋の真っ只中で心がここにあらず、おはんちゃんは人が変わったようだね、と三つ五郎さんは悲しまれたそうです。ハンさんの初恋のお相手は優しく男前、けれど少し遊びに。純情なハンさんを案じてか、その後6年ほどで別れが訪れます。そして老舗料亭、灘万のおかみの口聞きで、東京のある家に嫁ぐことになりました。はい。さて今日はここまでです。ということで、徳島から大阪時代をご紹介しました。次回は東京に移った竹原ハンさんの歩みをご紹介します。今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また感想などコメントでお聞かせいただけたら嬉しいです。で、この動画を気に入っていただけたらチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それでは次回またお会いしましょう。ありがとうございました。